こんにちは。今日はナンバー6の靴、今回作る6足のうち最後、この靴完成させたいと思います。いや、ついに最後ですね。しっかり仕上げていきたいと思います。前回の動画ではこの靴はコバを作りました。今回はソールの仕上げからアッパーの磨きまで行って最後完成の解説していきたいと思います。ソールは積み上げをしてこの表面の銀面は落としておきましたので、ここに仕上げ剤を早速塗っていきます。リペアソールステインの無色を塗っていきます。コバにもソールステインを塗っておきます。今回はソールは全部ウェルトもソールも含めナチュラルでいきます。一回ソールステインを塗ってこんな感じで結構綺麗になってるんですけど、まだ粗がちょっと目立つので、もう一回サンドペーパーで落としてからもう一回仕上げていきます。このウエスト部分だけもう一回ソールステインを少し塗ってひし形の刻印を押します。こんな感じで幸い菱の焼き印をウエスト部分に押しておきました。コバにこの透明なローを塗り込んでいきます。ソールの仕上げが終わったので紐を切って木型を抜きます。ということでソール仕上げが終わったので最後にアッパーを磨いて仕上げていきます。まずは中敷き入れます。今回ライニングに使った革はゴートです。ヤギの革ですね。靴のライニングと同じ革に焼き印を押しました。このヤギの質感かなり素朴でナチュラルな感じで、この靴の雰囲気によく合ってる気がします。この中敷きを入れます。こんな感じで騎士の靴になりました。ではこの靴ツリーを入れて磨いていきます。今回のシューツリーはこれです。3分割シューツリーでちょっと特徴的なのはこれですね。タッセルというかポンポンがついてます。この紐は帯紐なので帯紐の飾りとしてのポンポンですね。
この黄色い帯紐なんですけど、実はこれ中が水色になってまして、黄色と淡い水色、この靴の雰囲気に合ってる気がします。で、先端にはこれ抜け止めの真鍮棒を縫い付けてあります。ここの穴でこう止まるようになってますね。ツリーはこの辺をね結構丸めに削ってあります。この靴の丸コバの感じに合わせてツリーにも丸みを出してます。機能上は普段のツリーと変わりません。表面はアマニ油を塗り込んでこうさらっと仕上げてます。このかかとのパーツはここに真鍮の棒を打ち込んで埋め込んで、この紐の抜け止めにしてあります。それと真ん中のパーツには真鍮のリングとひし形のプレートですね。で、このツリーを入れます。このポンポン飾りで磨くときには邪魔になるので、このリングに通して紐に絡めておきます。クリームを塗って磨いていきます。この靴はアッパー製作時に革を染めてこういう色にしたんですけど、その後に刷り込みの後とか何度かこのラノパーレザーバルサムというクリームをしっかり塗り込んであります。なので全体的な靴の色合いはアッパーで染めた時よりもワントーン暗くなってますね。で、ブラッシングします。次にこのワントーン濃いクリームです。これ色自体はフォーンっていう色なんですけど、これを指に取ってつま先塗り込んでいきます。若干つま先の色合いを濃くしたい。それとかかとも若干つま先部分が濃くなったのがわかるでしょうか。微妙に濃くなってます。ワックスを塗っていきます。ワックス塗り込むとまたね、もうちょい色が濃くなります。つま先が若干色が濃くなって光沢が出てます。最後に靴ひも通します。はい、ナンバー6の革靴完成しました。最後の磨きでちょっと大人っぽい落ち着いた感じがぐっと出てきました。ナンバー6、ハンドダイド2アイダービーということで、手染めの革を使った2アイレット、穴が2個の外羽の靴です。ダービーっていうのは外羽という意味ですけど、外羽一つとってもいろんなデザインがありますよね。この靴はかなり丸みを帯びたというか、全体的に柔らかな印象を与えるような靴にしてみました。パーツ構成は非常にシンプルで、前のバンプパーツと後ろの羽のパーツですね、1枚2枚というシンプルな構成になってます。かかとはシームレスヒールで継ぎ目がなくつるっとしてます。色は、ほとんど黄色なんですけど、黄色とベージュと若干のオリーブグリーンとライトブラウンの中間みたいな山吹黄色ともちょっと違うんですよね。なかなか言葉で説明するのが難しい色なんですけど、透明感があります。この履き口と羽の周りにはパイピングをしてあります。このパイピングはこの染める前の革を使っているので若干薄めのベージュですね。今回この靴の特徴的なのはソールですね。ソールは丸コバになってます。
丸コバというのはコバが丸みを帯びてるものなんですけど、レディースのパンプスとかだと薄いソールで丸コバになってるっていうのは結構ありますが、でしっかり縫い付けられたソールで丸コバっていうのは比較的珍しい方だと思います。この丸コバっていうのはね、革の持つ質感の良さをすごくね楽しめるので、今回作った6足の中では最もなんていうか革で作られた靴らしい靴かもしれません。で、足縫いの糸は白で、この靴の周りを白い糸が囲んでいるのが見えます。このソールはね、白ステッチと丸コバでカジュアルで親しみやすい優しい雰囲気がありますね。ソールの底はこんな感じでナチュラルに仕上げてあります。本当にシンプルですね。そして革の素材感ということで言えば、このヒールが最もよくわかりますね。革の断面が6枚分見えてます。木目のようにも見えるんですけど、しっかり革で作ってあります。で、この靴は丸みっていうところを結構強調して作ってるので、このシームレスヒールのツルッと感、この丸さだったりとか、この羽の部分の丸みだったりとか、パイピングの丸さとか、木型のこのボリューム感と丸さ、丸コバの丸さ、そういういろんな積み重ねでこの靴の全体の雰囲気が出来上がっているのかなと思います。はい、ということで6足作り終わりました。正直もうちょっと6足早く作り終わる予定だったんですけど、キッシュの1足目を作り始めて7月から4ヶ月半ぐらい、いろんなことがありまして、展示会目前での完成になってしまいました。無事完成したので、あとは展示会でたくさんの方に靴を見ていただけたらなと思います。展示会とか試着については概要欄にブログのリンクを貼っておきましたので、そちらを読んでみてください。またこの靴の販売についてもブログの記事がありますので、そちらも読んでみてください。展示会についてはまだいろいろお知らせがありますので、今後更新していきます。このキッシュナンバー6の靴制作動画アップしてます。概要欄にリンク貼っておきますので、この靴がどういう風に作られたのかよかったら見てみてください。ということで本日の革靴の件でした。では展示会でお会いしましょう。